左翼って何なんすかね。左翼ってやっぱりさ、うん。仲間割れをしてさ、仲間を処刑したりするじゃん。ああ、だから、例えば、連合赤軍、あさま山荘事件みたいな感じになっちゃうわけじゃん。なんか極端なピュアに取り憑かれてるみたいなことなんですか？まあ、それはもう。だから、俺亡くなられた瀬戸内寂聴さんと対談したときに、この寂聴さんに対して、その原発、ちょうど原発事故の時だったから、そのロジカルにその反原発活動が意味がないというか、良くないっていう話をしたら、いや、堀江君のことはすごいよくわかると、私も理解したと。だけど、今さらその仲間を裏切ることはできないみたいな。もう反原発の人たちの仲間じゃない。だからもうそこから抜けられないっていうわけ。わかる。だから、是々非々じゃないくなっちゃうってことっすよね。もうだからそういうのは全部、セットだから。安倍側も、反原発も、なんか全部セットじゃん。なんか大体。